はいどうもご視聴ありがとうございます。ハム太郎でございます。今回はね、近畿の国1を楽にクリアしていこうと思います。ラミエルが当たりました。でマーキュリーはね、多分強いんじゃないかなと思います。ただマーキュリーはちょっと毒我慢がないんで、優先的に直していこうかと思います。アンチブロック持ってて回復も持ってるんで、あ、ミスった。そんなに悪くない動きをしてくれると思うんですけども、あー、毒我慢を消しづらいな。まあでもね、さすがにラミエル2体積んでれば負けはないでしょう。まだ HP 余裕あるんで、とりあえず余裕があるときはね、どんどん叩いていきます。おラッキーラッキー。そう、このパワーフィールド、パワーフィールドは友情コンボの中でも、ひよこ状態になっても多分効果変わってないんですよね。まあ、カーリーの加速も同じなんですけども、まあ、同じ理由で使ってるんですけども、要はひよこになってもならなくても火力の変わらない友情コンボだったら、まあ、ひよこも怖くないかなという。ラミエルがね、2体いることによって多分世界は完全に変わると思うんで、暴れましょう。正直ラミエルはね、下手に狙うよりもね、暴れて加速とかして暴れて地雷取った方がなんやかんや処理してくれます。そんな気がします。でマーキュリーはとりあえず回復かな。回復と、あれですね、友情コンボ出し。あー、でもやっぱ友情で削りきれないか。そうなんです。ここの近畿の国1の国は結構ザコン回復するんで、そこもね、なかなかめんどくさい要因の一個です。盾感じゃなくて暴れましょう。暴れた方がいっぱい倒せる。あ、まあある程度だね。うん、ある程度は倒した。で、カーリーはとりあえずマーキュリーに突っ込んで、パワーフィールドの恩恵を得て倒しましょう。お、ワンパン？地雷持ったらワンパンで倒したね。やっぱね、パワーフィールドいいですね。ここにね、爆発の友情持ちがいれば、マーキュリー自体の火力もすごく上がるんですけど、まあそこまで贅沢は言えないか。一応ね、私のラミエルも、周回したらね、毒我慢が出たんで、そのまま毒我慢でやってます。本当はね、近畿のこの17用に、ドーピングしようと思ったんですけども、まあせっかく毒我慢出たんで、1の国は楽して突破しようと思います。マーキュリー。これハマれるかな？ハマれないのか、そもそも。ただアンチブロックが持ってるから、戦いやすくはあると思うんだよね。アイテム回復取ったりとか。そういう面で役立つと思うんだけども、一体処理できなかったな。火ダメすげえな、本当に。の、パワーフィールドの恩恵が出てる。だパワーフィールドプラスラミエルの SS やれば多分地雷なしでもワンパンできんじゃないかな。まあ、そこは多分ですけど。あと友情でいっか。もう一丁。オッケー。さすが砲撃型。もう直殴りクエでも十分削ってくれますね。ただマーキュリーは優先的に毒直します。さすがにこの辺からはね、HP に余裕があるとかじゃなくて負けちゃうんで、一気に。すごいね、パワーフィールドの恩恵でかいね。やっぱマーキュリーに毒我慢移そっかな。もう地味に回復も嬉しいしね。オッケーオッケー、いいじゃんいいじゃん。特にラスゲの一番上のブロック内にいる、スルト。あれをね、倒しやすいってのはでかいと思います。で、遅延持ってるしね。というわけで、何の苦もなく、まあ、メンツもメンツなんで、何の苦もなく、ここは突破でしたね。ボスまでは。ここから一体格殺をしたいところ。パワーフィールドプラス上倒したいな。うわぁ、失敗した。できればね、初手は一体倒して暴れやすいルートを作りたかった。で、あー、友情クリティカル拾いたいけど、回復しよう。回復とマーキュリーの解除。
まあ、回復量もまあまあまあ全開しなかったけど十分だね。そう、マーキュリーすぐ毒もらっちゃう。その分は自分で回復してもらいましょう。オッケーオッケー、十分な回復量だ。やっぱひよこ状態だとやっぱ火力は不足しちゃうな。まあしょうがないか。いい感じにパワーフィールドが来てくれないな。パワーフィールド配置してから SS ですね、やっぱ。さあ、1体残ったけど、まあまあ放置でいいでしょう。ラミエルの友情強えな、本当に。2体積むと本当楽だね、これ。今まではちなみに、戦闘がね、戦闘キャラが、信長か。大号令でね、一発で全て直す。大号令持ちと、で、2番手に、ドンキホーテか。状態上回復と毒釜つけついてたんで、飛行持ちで。っていうメンツだったんですけども、今は大きく変わりましたね。これ配置できないかな、うまく。あ、悪くない、悪くない。パワーフィールド張って弱点来てくんないかな。一撃で終わらせる自信がある。あ、こっちか。こっちか。あー、ちょっとミスったな。ってことは次、カーリーか。あんまりずらさずに、あんまりずらさずに。そうそうそう、そんなもんでいい。お、ワンチャン来た。弱点、左下。来た。多分ね、HP めっちゃ持ってきますよ、これ。どうなん？終わった。すげえ、パワーフィールドとラミエルのコンボはすごいね。いや、ちょっとこれマーキュリー本当につけよっかな。毒我慢。ね。別に一級でも十分ね、役立つし。で、逆に言えばマーキュリーそこ以外で使うかつ、今んとこそんなに、私の中でないんですよね。アルカディアがもう運極になっちゃってるんで、アルカディアが運極じゃなければ全然使うんですけど、まあ、そこら辺かな。というわけで、ご視聴ありがとうございました。ハム太郎でございます。よろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。メリークリスマス。じゃあ、バイバイ。